ならもうそろそろアップできそうかな。よかった、エフェクトをちょっと抑えたんだけど、それが正解だったっぽいね。私もいいと思う、メローな感じの雰囲気にもハマってるし。お、ほんと？エナナンも褒めるってことは相当いいんだろうな。こうなるとユキからの褒めも欲しくなっちゃう。ユキはどう思う？いいと思う。ありがとうございます。あんたね、まあ今回はいいか。そうだ、新しい曲のデモもできたから聴いてほしい。本当？じゃあ世界に行ってミクたちと聴こうよ。だね。あ、そういえば世界に新しい場所ができたのを知ってる？私もそこ行った。湖っぽい場所だよね。そうそう、 K の曲が水の中から聞こえてきて不思議な感じだったな。私の K、 どうしたの？ああ、そういう場所に行った夢を見たんだけど、あれって本当のことだったのかもと思って。夢？どんな夢だったの？女の子がなくしたぬいぐるみを探す夢で、その時に一緒に湖まで行ったんだ。ぬいぐるみ？うん、どう説明すればいいのかわからないんだけど。そっか、じゃあ本当に夢と一緒の場所か見てみようよ。そうだね、行ってみよう。やっぱりあの夢の。お、じゃあもしかして夢じゃなくて本当に来てたとか。みんなんだ。ミク、それにみんなもここにいたんだ。ここなら多少は暇つぶしができるもの。まあそうかもね、湖でも遊べるし、ペンがあれば写生もできるし。エナ、今度持ってきて。はいはい。まずゆ、大丈夫？うん。そういえば、あの湖、ちょっと変わってるよね。この前来た時、中に何か見えた気がしたっていうか、気のせいかもしれないんだけど、私が描いた絵があったような気がしたの。エナの絵？ああ、うん、真冬をスケッチした絵。あ、ミクたちと読んだ絵本も確か湖の中から見つかったんだよね。うん、え、そうなんだ。奏の曲も湖の中から聞こえるし、やっぱりここには何かあるのかも。ねえミク、その絵本ってどうやって中から撮ったの？真冬が湖の中から撮った。え、真冬が？うん。もしかしたら真冬にしか触れないのかも。そうね、この湖が真冬の思い出できているから
思いの持ち主じゃないと、沈んでいるものに触れられないのかもしれないわ。ああ。じゃあ真冬、何かないか探してみたら？できない。え？できないって、何かあったの？ごめん。でも。真冬。できないのなら、しょうがないけれど。これも、本当の真冬を探す手がかりになるかもしれないわよ。きっと、この湖には、あなたを形成するものが沈んでいる。そこには、真冬にとって思い出したくないものもあるかもしれないけれど。湖の中から聞こえる奏での曲や、ウサギの絵本のような、とても大切な、真冬に必要なものもあるでしょう。それを見つけることが、本当の自分を見つける糸口になるかもしれないわ。本当の。でも、真冬。大丈夫だよ。うん。もしかしたら真冬にとって良くないものが見つかるかもしれないけど、私たちが一緒にいる。だから大丈夫。かなで。何か見つけた？それって、エナが描いた真冬の絵だ。へえ、画像では見せてもらったけど、ちゃんと実物見たの初めてかも。本当に湖の中にあったんだ。しかも全然濡れてないし、ほんと、不思議。今度は、ニーゴの楽譜。しかも、結構前のやつじゃん。懐かしいな。この頃も真冬にミックスしてもらってたね。うん。覚えてる。あの頃、本当の私を探してて、一人じゃ見つからなかったけど、奏でと曲を作っていけば、見つかるかもって思えた。真冬。もしかしたら、他にも何か沈んでいるのかもしれないわね。それなら、もう一回。どうしたの？何か、掴めた。なんだろう、これ。丸くて、ツルツルしてる。何何？次はどんなのかな？真冬、引き上げてみてよ。うん。これ、リンゴ。ちゃんと食べられる？
まだ起きるのは辛いかしら。しょうがないわね。はい、真冬。あーんして。今日の真冬は甘えん坊さんね。ほら、ねーんね。真冬はいい子。お母さん。暖かい。でも、苦しい。お母さんは、私を。あれ？それって、リンゴ？みたいだね。でも、なんでリンゴなんだろう。そういえば、真冬が風邪をひいたとき、リンゴをすりおろして食べてもらったっけ。あの時はいろいろ慣れなくて手間取っちゃったけど、真冬がリンゴを食べてくれて安心したな。どうしてだろう。苦しいのに、考えたくないのに、このリンゴは捨てたくない。わからない、わからないけど、きっとあった。寄り添いたい。苦しんでる人のすぐそばで、私でいるために必要な気がする。だから、それが真冬に必要なものなんだね。うん、わからないけど、多分。へえ。何？あ、あそこにドアが。え、本当だ。今までなかったよね。うん。なんだろう。ちょっと近くまで行ってみる？見た感じ、普通のドアっぽいね。このドアも、真冬の思いでできたってこと？そうだと思う。うん。開かない。壊れてるのかな？っていうか、ドアだけって、なんで？こんなところで開けても意味ないじゃない。いやいや、もしかするとドアを開けたら違う場所にワープしちゃうのかも。いや、アニメじゃないんだから。でも、何のためのドアなんだろう。わかんないけど、出てきたってことは、やっぱ意味があるんじゃない？意味。もしかしたら、また真冬の心に変化があったら、何か変わるのかもしれないわね。この場所ができて、ドアが現れたみたいに。変化が。変わるのはきっと、すごく怖いと思う。そうだね。でも、僕たちも一緒だよ。
ま、今更だけど。あんたがいなくなるのは困るしね。うん。怖いことがあっても、一緒に受け止める。だから、一緒に、変わっていこう。みんな。みんな、よかったね。うん。少しだけど、真冬も、楽になったみたい。少しずつだけど、進展しているみたいね。あ、ねえ。湖のそば、何かある。え？あ？何かの砂場みたいね。湖ができたと思ったな。植物が生えるなんて、これもう思いの変化かしら。多少はいい兆しが見えてるのかもな。大きく育つといいな。